プライマリーカバーを外して直接スターターの具合を見てみます。上はちょっとオイルが飛ぶので段ボールで傘を作ってます。スターターギアができってからガーッと音が出るようです。ちょっと回してください。今ちょっと出ましたね。ガーッともう一遍。はいはい、今明確に音が出ます。スタータードライブギアができってから奥のクラッチの方で音が鳴ってるような気がしますね。